あなた方はこの道をずっと行けば丸木橋のところなんか通らないで行かれますからね。ありがとう、さようなら。気をつけてらっしゃい。さようなら。さようなら。近いうちにもう一度来るわ。この山へ。あなたがグライダー乗るとこ見たいの。待ってます。じゃあさようなら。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 さよなら。どう、上がってる？いいえ、いつもの通りでございます。お母様。おや、いらっしゃい。いらっしゃい。霧ヶ峰登ったんだって。ええ、とてもいいとこだったわ。くたびれたでしょ。うん、山って言うと偉いけど公園みたいよ。散歩と変わりないわ。お土産。まあ綺麗。これお部屋のそば入れといてちょうだい。かしこまりました。あなた方荷物を下ろすといいわ。さあお部屋へ入りましょう。お姉さんはどこかへ出かけたの？うん、野上さんと。あら、野上さん来たの？ええ。驚いたわ、野上さんがここへ来るなんて。昨日軽井沢行って、昨夜はあちらで泊めていただきましたって。あ、タコ姉様が来てるって言うんで、矢も立ってもなく追ってきたのね、きっと。絵を描く人なんて、大抵情熱可能のね。それでどこへ出かけたの？ん？ニンニクのおスケッチに養護所行くとかって言ったじゃろ。いや、ゆうべは私たちのこと何にもおじさまに話さなかったのね。ダメね、話せばいいのに。どうして話さなかったのよ。どうして宗像さんはあんなに生き物が好きなんだろう。宗像さんと来た日には僕が行ってから帰るまで鉄頭鉄尾犬と馬の話ばかりなんだからな。犬はグレートデンに限るとか、まあやっぱりサラブレッドがいいとかって。だから僕だってそんな毛玉の話から不意に歌子さんはいただきたいんですがとも言えないじゃありませんか。いいわよ、そんなこと言って茶化すんなら。怒ったの？え、怒っちゃ困るな。怒りはしないけど、でもそんなことしててこのまま婚約もしないでフランスへ行っちゃっちゃ私嫌よ。しかし。いやいや、断然嫌。しかし僕は2年間向こうで勉強してくるとしてもまだ28、あなたは23。お互いに気持ちさえしっかりしてればたった2年ぐらい。いやいや、あなたにはすぐタクシーでも私にはとても長いんですもの。その間にはきっとおじさまの方からだって結婚問題が出てくるに決まってるし。しかしそりゃ。じゃあ1年間それ以上は待たせないって約束して。さあそいつは。ねえ、約束してよ。ねえ、ね、お先上諏訪へ帰るわよ。野上さん待ってるわよ。じゃあ一緒に行きましょう。待っててね。ごゆっくり。夏の日は長いのよ。
待っててください。さあ行きましょう。京子ちゃん、あけみさん、あけみさん、こんにちは。じゃない、こんばんは。一人でこんなところに閉じ込められてたのね、かわいそうに。遊びましょうよ、私たちの部屋。いらっしゃい。さあ、ええ、行きますよ。あなたが起きてくれたんで助かった。行くじゃないね、野上さん。お姉さま、野上さんを連れてきたわよ。あら、お入りなさいよ。お姉さまそのままで構わないじゃないの、帯なんか。だってさあ、起きて起きて、お客様よ。誰？野上さんも手伝ってよ。さあ起きて起きて。よいしょ。お姉さま、済ましてると野上さんに言っちゃうわよ。あら、何を？何です？お姉さまはね、あなたに会うとひどくつつましやがでしょ。でもあなたのいないときには。いやよ。いいわよ。待ってよ。いいわよ。あなたからしばらくお便りがなかったりすると、野上さんはどうしたんだろう、どうしたんだろうって。私の首に手を巻いて、ご終端よろしくよ。あけみちゃんから。ところがあなたが訪ねていらっしゃると、もうすっかり済ましちゃうのよ。奥方様みたいに。知らない。知らないのよ。野上さん、つらいですよ。いやね、京子ちゃんったら。さ、起きるのよ。みんなが遊ぶのよ。京子ちゃん。リング。だと。負けた。2対1じゃね。嫌なけんちゃん。さ。さ。ああ、眠い眠い。京子、頑張ってよ。眠いんだもん。あ、僕もそろそろ引き上げようかな。いいわよ。ね、お姉様。でも、京子ちゃんも眠そうだから。出たね。じゃあおやすみなさい。おやすみ。お姉さま、一緒に行ってあげないの？送ってってあげるものよ。恋愛の作法じゃないの？お姉さま、え、明日もし野上さんと何も約束がなかったら、京子連れて先富士見行ってくださらない？あなたはどうするの？朝のうちにちょっと行って会ってきた人があるの。誰？お友達？うん、お姉さまの知らない人。でもとっても素晴らしい人。まあ、早く明日にならないかな。あら、どこの人？ねえ、どこの人なのよ。ずるいわ。知らない、知らない。ねえ、おっしゃいよ。おっしゃい。知らない。どこの人なのよ。
わね、ここ。ここは僕の密室ですよ。密室？山の密室。僕は練習が済むと時々一人でこっそりここへ来て休むんです。そう？いいとこだわ、とっても。あなたは変わってますね。僕と二人っきりでこんなとこにいて怖くないんですか？こんなこと東京にいたってあってよ。ダンスのパーティーなんか初めての人と踊ったり、初めての人と二人っきりで帰ったり。そういえばそうだけど。それよりも私昨日この山に寄ったらしいのよ。昨夜はちょっと興奮して眠れなかったわ。だから今朝起きるとすぐ宿を出てきたのよ。昨日の今日だけに僕もちょっと驚きましたよ。あなた、なんておっしゃるの？工藤、名前は一平って言うんです。一平さん？呼びやすい名なのね。私、宗方明美。宗は宗教の宗、方は四方八方の方。ああ、どうです。何？どうかしたの？いえね、実は昨日からどこかで毎日お目にかかったことがあるような気がしてたんですけれど。そうだ、何かの雑誌の口絵で見たんです。宗方子爵のお嬢さん、妹さんの他にも見覚えがあります。お父様は外務省の局長をしてらっしゃるんでしょ？うちのお父様、犬と競馬とゴルフが大の道楽で、自らリベラリストをもって信じているのよ。だから間違いさえ起こさなければ、私たちがどんなことをしたって大抵のことには干渉しないっていう主義よ。どうしたの？え？いえ、どうもしやしません。じゃあ何考えてたの？何にも考えちゃしませんよ。呼んでるんだわ。お仲間の人たちじゃない？静かに。三日通せか。なんだって青木のカンガルーなんか連れていらっしゃるんだろう。だってお姉様の花婿候補じゃないの。大嫌い。小騒ぎのくせに嫌に老成ぶって。育児なしで。でもフランス語だってできるし、スペイン語だってできるし、立派な外交官だってお父様言ってらしてよ。なんだってダメ、認めないわ、あんなカンガルー。おかえりなさい。こんにちは。ケミさん、いつも綺麗ですね。私、お父様だけだと思ったら、あなたもいらしてたのね。こりゃご挨拶ですな。あ、そうそう。僕、お土産を持ってきてましたよ。お土産？明美さんの大好きなもの。早く持ってきてよ。お前は相変わらず大きくも認めないんだね。
どういう意味？認めないことないわ。いつも言うことだが、青木君のお父さんが外務大臣をしていらした時代に。お父様がいろいろお世話になったって？それにさ、青木君自身しきりとお前の。そんなことおっしゃるのお父様らしくないわ。もっと自由な目で私たちを見ててくださらなきゃ。しかしね、ああ、ごちそうさま。どうぞ。お父さんいかがです？いや、ありがとう。あ、これはうまそうだ。明美や、一ついただいたらどうだ？銀座のトリコロールですよ。いいか？あ、キョコちゃんこれお土産。ありがとう。チョコレート？うん。明治の？うん。ああ、ありがとう。明美、あれはラジオかい？レコードよ。この下の部屋なの。毎日よ。あ、京子や。ちょっと手紙を貸してくれないか。お父さん、飯前に一風呂浴びてくる。私も入ろうかな。あ、おいで。ねえ、明美さん。少し日焼けになりましたね。日焼けで帰って綺麗になったっておっしゃるんでしょ。その通り。あなたのお世辞ぐらいちゃんと分かってるわ。小生勝手もとふにあいで出せるものはお世辞以外何にもございません。夜店でバナナを売りになるといいわ。バナナ？どんな腐ったバナナでも買わせるぐらいあなたはお口がお上手だっていうこと。余計な口を聞かないで黙ってる人が一番好き。やでやで、喋るやつがうるさいってことになると、じゃああの何やぶしもやめさせますかね。いいことよ。いかにも信州の宿らしくて面白いわ。何やぶしにも趣味をお持ちなんですか。趣味じゃないわ。私あなたのような高尚じゃないから、あの低俗な実感が嬉しいの。なるほどね。私も風呂入ってこよう。あ、ねえ、ちょっと、あじゃみさん。僕折り入ってお話あるんですけど。あなたのお話なら伺わなくたって大抵分かってるよ。ねえ青木さん。あ、お願いがあるの。何でも。時間表調べてちょうだい。東京行きの夜行。お帰りになるんですか。フランチョとトンが見たくなったの。僕を敬遠なさるんですか。この暑いのに東京帰るなんて、あなたも気まぐれだな。私お母様に似てんのよ。もし僕が外国から帰ってきても、おじさんが結婚を許してくれなかったらどうします？私、おじさまのところを逃げ出すばかりよ。本当にそんなことができる？できるわ。今その気になってもらえないかな。安心してフランスへ行ける。ねえ、もうこんな機会はありませんよ。二人っきりでこんなにゆっくり話し合えるなんて。野上さん、もういじめないで。私愛してるわ。本当にあなたを愛してるわ。あなたがお帰りになるまでどんな縁談でも断って待ってるわ。誓うわね。
新さん。ありがとう。涼しかったろ、山。何か収穫あった？遊ばせ。奥様。ああ、まあお帰り。お刺身三人前ね。はい。どこで一緒におなりだったの？品川から同じ電車乗っちゃったんです。そうかい。大層日に焼けだね。冷たいもの早く。はい。お土産。羊羹ですよ。ありがとう。帰り遊ばせ。頼んでくれ。はい。あっちなあちゃん。うん。ねえ、今もみちみち兄さんと話したんですけどね、お母さんもうちばっかり引っ込んでられ、たまには大津のおじさんとこでもゆっくり遊びに行ってきたそうです。僕も休暇した一日でなくなるんだし、もうどこにも出かけませんからね。でもね。僕は進めるな。お前はそんなこと言って、お母さんを留守にさせといて、また何か企むつもりじゃないの？冗談じゃない。学生時代と違って、今じゃ僕だって紳士だもの。亮ちゃんはね、お前の留守中も、玉突きだ麻雀だって毎晩、大抵12時過ぎなんですよ。不良だな、お前は。不良か。兄さんが善良すぎんだよ。お父さんは勝負事が一番お嫌いだったのにね。まあそんなことはどうだっていいや。それよりかとにかく行ってらっしゃいよね、兄さん。うん、たまにはのんびりしてらっしゃいよ。だって間もなく防空演習もあることだし、お前たちだけには任せられないからね。あのね、あなたに私の部屋を見ていただきたいの。遊びにいらっしゃらない？じゃああなたお留守番？うちも私と妹と二人っきりなのよ。じゃあ僕の家いらっしゃいませんか？妹さんとご一緒に。え？道はね、商船の大森で降りて荒井宿の工藤とおっしゃれば車ですぐわかります。え？いえ、人力車の方がいいんです。道が狭いから。潔癖で外から帰ってくるといつも埃を払わせる習慣になってるんですよ。まあそう、驚いたわ。昨日お母様によく似てたね。失礼しました。さあどうぞ。さあどうぞ。僕の部屋は散らかってますから、この方がいいでしょ。さあどうぞ。でも一度あなたの部屋を見せていただくことよ。あなたがどんな方だかよくわかるから。まだ僕が怖いんですか？行きましょう。ごたごたします。私
あなたはもっと生き生きした洗練されない女性が好きかと思ってたわ。洗練されてて、それで野生的な感情を失ってない人が好きですね。あなたの写真をくださいませんか。これの代わりにおいでになるの。いや、僕はそういうことはできないたちなんです。机の引き出ししまってきます。私もそうかもしれないわ。日本人的秘密。京子ちゃん、何か見せていただくといいわ。あ、そうでしたね。鋭利のご飯ない？映画は好き？ええ。じゃあ弟の部屋で持ってきてもいいでしょう。あれ、一平さんが作ったのかしら。さようでございます。お坊ちゃんがなったんです。ありますよ。どうです？京子ちゃん、これお母様ね。これ誰？弟ですよ。亮太って言うんです。亮太さん、あんたってそんな変な名前ね。一平さんに亮太。でも全てのんですよ。マルビルの会社に勤めてるんです。あら、一平さん飛行機操縦できるの？少しはね。僕は母さえ許してくれたら飛行家になってたかもしれませんよ。お母様ってお年寄りでやかましいのね。やかましいってことでもないけど。でも羨ましいわ。あなたのように一つことに夢中になれる人。女の人なんてみんなそうじゃありませんか。仕事に夢中になる人なんて滅多ないでしょ。結婚して子供を育てるっていう大事な仕事があるから。そうかしら。私結婚したって子供を育てることに夢中になれるかどうだかわからないわ。どうしてです？好きな人ができたって結婚生活なんか嫌だ。お互いに仕事をしてて、仕事でも研究でもいいわ。別々に生活してて、会いたい時にお互いに出かけていくようにしたいわ。新しい結婚の形式ですね。そんなことをすればしくじるかもしれないけど、でもやってみたいわ。しかし、いくらお父様は自由主義だからって、そんなことになったらお怒りになりますよ。私ね、あなたのお部屋を見たら山の時よりずっとあなたが分かったわ。まあ95点ぐらいね。100点といきません。明日私のお部屋を見に出しちゃれば100点になるかも分かんないわ。だってそんなことして後で分かったらお家の方に叱られやしません？叱られたら霧ヶ峰二人で逃げていけばいいわ。あなた手のうさい人近いよ。85点この下。どうぞ。あ、どうぞこちらへ。いえ、僕こそ。どうぞ。今日はオブザーはなしよ。え？京子も誰もいないっていうこと。霧ヶ峰のあの森の中があなたの山の密室なら、ここは私の都会の密室よ。しかし今晩は早くおいとまします。あら、なぜ？お嬢様お入り。
ゆうべあなたが家族を紹介してくださったから私もそうするわ。ねえ、なんで早く帰んの？今晩は塔が完成でしょ。ですからそれまでにおいとましなきゃ。大丈夫よ、鎧戸を閉めてカーテンを下ろしてこの電気を消してあの壁の明かりをつけるとこの部屋の明かり絶対外へは漏れないわ。でもレコードかけますよね。お嫌い？いえ、しかし姉様よ、私より綺麗でしょ。いや、あなたのが僕はずっと好きだ。本当？あなた今までに恋愛したことある？いや、ありません。本当？本当ですか？そんなこと確かめてどうなさるんです？あなた私を大胆な変な女だと思ってやしな。いえ、どうも。どうだか。でもおてんばだとは思ってるでしょ。ええ、山のことね。あれは私も少しは大胆すぎたのよ。だからあのことは間違いにしてあのままでよそうかと思ってたの。でもお父様は恋愛するのはいいとおっしゃるくせに変な人ばっかり連れてくるの。絶対に恋愛したことない？ありません。ただいくつかの懐かしいような思い出ありますが、こうしていると何もなかったのも同じです。そう、そんならいいわ。山でお別れした時、僕はあなたの情熱があのまま花火のように消えてしまうんじゃないかと思ってました。しかしあなたは、私恋愛はお互いにワンスオンリーワンフォアワンオンリーでなきゃ嫌だわ。たった一度、たった一人の人に。僕だってそうです。嬉しいわ。あなた嬉しくないみたいな顔してるわね。こうなさると楽よ。私あなたと山で会った時、初めて男ってものを見つけたような気がしたの。あきみさん、ダメ、また点が減るわよ。今日はあなたお客様だからお行儀よくしてらっしゃいね。緑の山で昨日初めて見た人の後ろ姿が強さに揺れた瞳が、ああ忘られぬ。一平さん、一平さん。あなたは何か犬をお飼いになったことがありますか？あ、以前芝居の人からもらったことがありますが、すぐ逃げられてしまいました。そうですか。じゃあ政権だったんですか？それじゃあ二月は鎖につないでおかなければダメです。この日本犬というやつはワンマンワンドッグといって、なかなか新しい飼い主にはなれませんからな。ああ、日本犬愛好者に言わせると、それが日本犬の美点でもあるという。またシェファードの愛好者に言わせると、それが日本犬の欠点でもあるというです。ああ、立場立場によっていろいろと考え方が違うんですな。お父様は誰を捕まえてもすぐ犬の話ね。人間の話をするより当たり障りがなくていいじゃないか。あら、いらっしゃい。人間をカンガールに比べたりするのが一番いけないのね。
そうです。お茶が済んだらダンスでもなさいませんか。歌子さんいかがです。はあ、私ダンスなんて嫌。工藤さんと千ヶ崎の方へドライブするんです。ご紹介いただけません。私のお友達の工藤一平さん、よろしく。こちら外務省の青木さん、どうぞよろしく。ダン一平さん、工藤さん失礼ですが、あなた明美嬢とはいつ頃からご交際です。つい最近です。そうですか。僕はもう3、4年もご交際願ってます。青木さん相変わらずおしゃべりね。一平さんそんなことみんなご存知よ。どうも僕は人前だといつもやっつけられるんですよ。あんまり親しくなりすぎたんですな。ランランラン、工藤さんっていい青年でしょ。まだそこまではわからん。あの素朴な純情さ、男性らしい強さ、そういうところがとってもいいと思うわ。しかし大学を出ているくせに飛行機に乗りたいとかグライダーを飛ばしたいとか、どうも無鉄砲なところがある。テニスだとあんまりうまくないじゃないか。だってあの人の球とっても猛烈でスピードがあるじゃないの。いや、あれはただ一球一球思い切り打ってるだけだよ。だからな、あんなにミスが多いんだ。なるほど、一本木で順調かもしれんが、それだけ周囲を考慮しないでちょっとする男だ。お父さんはまあ構わないね。お父様はテニスで人物を批評なさるの。じゃあテニスの上手な人は利口で、下手な人はバカ。いや、上手下手の問題じゃない。すべてこのゲームには性格が現れるもんだ。だってお父様の論法は結局そうなるわ。じゃあ青木さんのテニスなんかいくになしの標本じゃないの。お前は青木君を悪く言うが、青木君はお前に心腹してるんだ。だからだらしなく見えるんだよ。それにお前のやんちゃを軽くあしらってるところなんだ。どうして。相当な人物だよ。役所の仕事ぶりを見ていてもそれがお父さんにはよくわかる。役所のことなんか私には関係ないわ。あの人の行ったりしたりすることいちいち真剣に触んの。だってお前はあの人と結婚すれば一生苦労なしに稼せるんだよ。おお、嫌だ嫌だ。歌子姉様だって大嫌いだって言ってたわ。お父様がどうしてもお婿さんにするって言うなら京子ちゃんのお婿さんにするといいわ。私真っ平よ。そういえば工藤君だって見たところ大していいところはないじゃないか。風采だってどこかさやだしさ。お父様がどんなに工藤さんのこと悪くおっしゃったって、私青木さんとは結婚しませんわ。私は尊敬するか愛する人でなければ結婚しません。それは当然さ。それはよろしい。何も強いて青木君と結婚しろと言ってるんじゃないの。もっとよく観察して青木君のいいところを認めてやってほしいんだ。じゃあお父様だって私と工藤さんが交際してる間にあの人のいいところを見ていただきたいわ。何もお前があの男と交際しては悪いと言ってるんじゃないんだよ。もっと相手を静かに観察しながら交際しろと言ってるんだ。第一、今日みたいにワクワクしているとお前らしくないよ。山でなど知り合いになるといろいろ美化されて見えるもんだ。突飛な真似はしない方がいいな。
うしたの？おじさまと何かあったの？私あなたが羨ましいわ。思ったこと何でもはっきり言えて。私おじさまの前出ると何も言えないんですもの。野上さんのことだって。私とお姉さまの恋愛どっちが幸福になるかしら。それはもろあなたの方よ。どうだかわからないわ。野上さん要求する前に私をモデルに一枚書きたいって手紙が来てるけど、でもやっぱり婚約もしないでフランスへ行っちまうんですもん。でもお姉様より私の方が先に家を出てしまうようになるかもしれないわ。もうどうして？パパ工藤さんを認めないんですもの。でも認めなくたって私。そんなこといけないわ。おじさまあんなに信頼してらっしゃるのに裏切るなんていけないわ。だってこの問題はまた別よ。私を信頼してんなら私の選定した人を信頼してもらいたいわ。青木さんと結婚させて外交官夫人に仕立てようなんて私嫌だわ。私は人と結婚するんだわ。位置とか知識とか財産なんかと結婚するんじゃないわ。私自分の感情を信じているの。二人を結びつける情熱が神聖ならどんなことしたっていいと思ってんの。お父様は私の恋愛を小娘の気まぐれのように思ってらっしゃるけど、私自分のすることにはちゃんと責任を持つつもりよ。いざとなったら何をしたって生活していくわ。その後、明美さんはどうなんです？そのままなの。日曜は大抵その人と一緒らしいわ。さあ、できた。あら、できたの？見せて。よくできたわ。記念として残してやってくださるのが本当じゃないかしら。うん、これは僕が持ってく。どうして？どうしてなの？Thank you.
回すぐ食べるよ。なんだかこれっきりのような気がするわ。大丈夫よ、野上さんにとってお姉様は見果ての夢です。きっと早く帰ってくるわ。ごめんなさい、一人でほっといて。タバコの線ありますよ。お母さん、私が来てること嫌がってらっしゃるんじゃないの？イエス、そんなことはないんですけど。ちょっと会ってくださるといいのにね。私、年寄りの機嫌取るのとっても上手よ。あなたのお母様なんかうまく丸めてしまうわ。しかし僕のところの母はちょっと気難しい屋ですからね。ごめん、遊ばって。子供がいろいろお世話になっておりますので、私は少しも存じませんでしたが、まあどうぞそちらおかけくださいませ。はい。一平があなた様とどういうふうにご交際申し上げておりますか存じませんが、お若いご婦人も宅へお連れ申したりなどして、私本当にお宅のご両親に申し訳がございません。いいえ、そんなこと。これもこれの弟ももちろんもう持つものを持たせなければならない年頃でございますし、お宅様の方から嫁にやりたい、もらってくれないかっていうようなお話でもございませば、それはもう一応これの叔父などとも相談いたしまして、いやおうのご返事を申し上げなければならないんでございますが、何分それまではあなた様ももうこれのことなどお構いつけくださいませんように。お前は黙って。何も今ここでそんなこと。大体私どもの亡くなった主人の父と申しますのが紀州家でも定跡の家老でございましたので、家父と申しますか家賢と申しますか、そういうことが大変やかましゅうございましてね、とてもお宅様のようにさ、何と申したらよろしいんでございましょうか、万事に開けた心持ちで若い者同士の交際を許すっていうようなわけには参らないんでございますよ。よくわかりましたわ。一平にもよく申しつけて、もうお宅様へは伺わせないことにいたしますから。お入り。どうぞ。では私失礼いたします。ああ、お帰りでございますか。お嬢様方は日が暮れないうちにお帰りになった方がおよろしいですわ。僕駅までお送りいたします。いいの。いえ、よろしいんです。どんなにでもしてきっとあなたを幸福にします。私今だって幸福よ。これから先まだまだこんな障害が起こってくると思うけど、僕はどんな犠牲を払ってもきっときっとあなたを幸福にします。嬉しいわ。私その気持ちだけで十分幸福だわ。
これをしちゃうよ。いいもの。ふざけるもんじゃないわよ。変ねえ。お姉様、この頃なんだか変だわ。京子。まとまったお金があれば、サルムソンの払い下げを一台買いたいものです。電話？いいえ。して？なんだか電話でもかかってきそうな気がするんだ。おばあ様、あなたのことをとっても気にしてらしたわよ。何か決心しなきゃならないこととかあったらご相談なすった方がいいわ。お母さんは珍しく母性を発揮するのね。養子に来られない方なんでしょ。やっぱり明美さんの方が幸福だわ。幸福？私も二人っきりで写真撮っとくんだったわ。二人っきりお姉様、私本当に幸福よ。もうそのこと工藤さんご存知なの？お知らせしとかないとダメだわ。あの人きっと喜んでくれるわ。私一日も早く結婚するの。でもおばあ様、お嫁にはやれないって言ってらしたわ。どこ行くの？知らせんの。このことお父様やお母様まだ絶対秘密よ。大丈夫。あ、長島君、あのね、今朝の話ね、お話し中、お話し中だよ。あれは君、僕の一存にいかん。お話し中、お話し中だよ、あれは僕の一存にいかんよ。製作所ですか？工藤さん願います。ええ、工藤一平さん。工藤さん、ただいまお見えになりませんけど。お休みなんですか？
ちょっとお待ちくださいまし。もしもし、丸の内の250番お願いします。もしもし、井上さんお願いします。井上さん、お電話です。あ、もしもし、あんた工藤君の親しい方ですか。はあ、あの工藤さんは。もしもし、工藤君はね、今会社でも引き合わせ中なんですが。会社へ出ていないんですの。それがね、何でも飛行機事故があったとかで。え、え、もしもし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 、大森の2383番。ええ、大森。大森の2383番です。ちょうどよかった。実は先ほどお宅へお電話を。もしもし、お兄様が。お兄様は。あまり突然で、さぞ驚きになると思いますが。どうなさいましたの。え、どうなさいましたの。飛行機が落ちたんです。おけがは、おけがは。死にました。兄は、兄は即死です。もしもし、もしもし、わかりますか。もしもし、もしもし。嫌です、嫌です。そんなこと、嘘、嘘。
ケミ、あなたのために助かりたい。死んではいけない。アケミ、アケミ、あなたのために。